みんなの墓石、どうも、ミックフェイスでーす。はい、皆さん、お久しぶりでございます。あ、やばい。出社の準備が。やっとですね、なんと、皆さんに大事な発表があります。ごめん。ちょっとね、前の動画から時間が空いちゃったんですけど、はい。冬も始まりということで、今日の動画なんだっけな、そうだ。今日はですね、家族が増えました。うん。そうですね。大家さんがね、上の階に住んでるんですよ。普通に会話が聞こえるっていう。はい。後で縛っておきます。どんな家族が増えたかっていうとですね、彼の名前はマイケルくんって言ってですね、人種とか、そういう生物の垣根を越えて、まあ、繋がっていける存在というか、はい。まあ、僕がどうやってマイケルくんに出会って、これから一緒に生きていこうっていうふうに思ったかっていうとですね、僕のベッドに寝てたんですけど、カサカサって言って、ね、ヤッホー俺マイケルだよって出てきて、あ、マジかって言って、不法侵入だからさ、いきなりその家に入ってきて困りますよっていうふうにね、伝えたんですけど、まあ、人の話聞かない子で、やりたくなかったんですけど、なんかアルコールスプレーでシュッシュッシュッってやってね、追いやったんですよ。うちの家なんかね、ここにスペースがあるんですよ。これがもう全体に広がってるんですけど、その隙間にマイケル君が入っちゃってですね、まあやれなかったんだよね。おかしいじゃないですかって。なんですが、マイケル君が入ってきた時点で、そうだったら丁寧に出てもらうように流すのがまあ普通だと思うんですけど、あの時深夜1時だったんで、多分ネジ抜けてたんですよ。彼を倒すことだけに集中して、なんかもうそれをね、楽しんでる自分がいたことにもう本当に驚いたんだよね。すごいよね、夜のテンションって。うん。まあ、またね、マイケル君、遊びに来ると思うから、その時にはその時でね、どういう風に対処しようかなみたいなのをちょっと考えてるんですけど、まあ、行きたいしというよりか、親戚がいきなり遊びに来るみたいな感覚。皆さんもね、いきなり家族が増えましたって報告あったら、ぜひコメント欄で教えてください。皆さんのそういう温かいエピソードぜひ聞かせてくださいね。はい。